いや、ハロー。何それ。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。はい。めっちゃいいとこですね。ですねー、はい。どこですか。どっちがメインなの。ね。じゃあもう一回やってよ。はい。こんにちは。いや、ハロー。俺だよ。誰やね。はい。はい。というわけでね。うん。現在。何これ。はい。めっちゃいいとこやん。トルコにいます。いや、あれ地中海。はい。見えないか。見えない。今日は暗くてね、もう夜なんで。ツアーオブメルシンが終わって、今一旦、ね、ツアーオブターキーまでの合宿として、トルコで現在滞在中です。はい。はい、というわけでね、うん、今回は、はい、ツアーオブメルシンの振り返りをね、ざっくばらんにやりたいなと、うん、はい。ゲストの紹介は？ゲストは、畑中雄介選手です。いや、ハロー。おなじみの。おなじみって何、はい、え、おなじみの、はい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 、あのさ、YouTube に俺、はい、あの課金したの知ってる？あの応援でなんかありますね、チャットそう、はい、それに対してさ、ライブ中にさ、あの防衛をやめてくださいそんなのある、はい、まあいいです、はい、まあね、うん、ツアーオブメルシン走ってきましたよ。そうですね、はい、走ってきました。まあそのレースの話をしてもね、伝わんないと思うんで、うん、まあ、思い出話とか、はい、どういうことがあったよみたいな、うん、こういうとこがすごかったよみたいな話をしていきたいと。概要ぐらい喋りましょうよ。はい。はい、そうっすね。ツアーボンメルシン。はい。まあこれですよ。UCI。2-2 のカテゴリーですね。はい、で、まあカテゴリー的には、機南レーシングチームの主戦場とするカテゴリーですね。ですね。ツードクマウと一緒ぐらい、うん、一緒のカテゴリー。うん。うん、だけど、やっぱりツアーの地域としてはヨーロッパツアー。うん。です。トルコはね、少しだけヨーロッパにかかってということで、トルコのレースは基本的にはヨーロッパツアーになる。うん、ってことで、今回はヨーロッパツアー。の4日間のレースですね。はい、参加チームが、まあ、ヨーロッパのコンチネンタルチームと、まあ、トルコとかが多かったのかな。そうですね。クラブチームとナショナルチームと、うん、メインは、コンチネンタルチームで、そこにナショナルチームと、トルコの地元のチームが参戦。うん、でトータル160名。はい、結構多かったですね。1チーム、7名出走、はい、ですよね。うん、はい、7名 ?6 でしたっけ7。ケナからは？そっか、自分、畑中さん、孫崎、雄大、トマ、トマ、信玄。信玄、そっか。で、クレダー。クレダー。4人。7人。はい、7人。7人。はい。で、4ステージ。4ステージ。トータル4ステージ。はい。はい。今日は何？主に第1ステージとかの思い出？そうですね。まあ順番に話していければという感じで、うん、まあ多分多少前後はすると思うんですけど、関連する思いが出てくると思うんで、うんというわけでは、まあ第一戦、まあレース全体を通してでは、うん、自分は結構逃げたなーっていう思い出があるレースでした、うん、はい。俺は個人的にはヨーロッパツアー久しぶりに完走したなっていう。ああ。いつ以来ですか？いや、もう覚えてない。避難入ってからはないですよね。まずヨーロッパに来ることが、ですね、あの、コロナ禍からなかったし、確かに。避難としてもね、前回あの、ツアーオブ、なんだっけ、アンタリア、はい、アンタリア走ったけど、アンタリア、それも久しぶりだったわけだからね、ヨーロッパツアーは、うん、はいはいはい、そういう意味では結構久しぶりで、うん、ただアンタリアよりはやっぱりレベルが2カテゴリーだったんで、うん、まあ機内もいろいろ挑戦できたかなっていうことですからね。確かに、うん、そう、元気逃げてたね。逃げましたね。集団にいた時間の方が少なかった、ね、本当に、はい、あ、そんなに出るか、はい、ほぼほぼ、うん、ですね、うん、でまあアンタリアもそうですけど、うん、やっぱり観光地目的で、観光誘致目的でレースをやってることが多いんで、意外と見どころのある景色のいいところを走ることが。第一ステージのさ、はい、スタート地点の遺跡。はい。はい、遺跡登ったよね。登りましたね。はい。いや、これ聞くと、やばい人風だけど、はい、違うんだよね。いいんだよね。はい。もう登って写真撮れそう、自分たちも入っていいのかってところでちょっと警戒しながらの動きだったんですけど、うんうん、実際に元審判ですよね、うん、の軍団がもう遺跡に座りながらイエーイって言いながら、あれはちょっとビビりましたもう日本じゃね、城壁座ってるぐらいの、うん、はい、うん、感じでしたけど、うん、あれは良かったんですよね。良かった。まあ主催者も結構喜んで写真撮りに来てくれてましたもんね、うん、はい、公式に、うんうん、トルコはそこら中に遺跡があるからですね、うん、古代ローマ時代の遺跡ってことで、エンシェントシティって地図上では出てましたね。ちょっと額があるとこ見せてやって。はい。まあ、古代ローマ時代からね、トルコは続いてるんでね、はい。そういうところで、まあ、いろいろ、まあ、ありましたけどっていうところで、はい。大卒、はい。はい。大卒。はい。まあ、
はい。スタートして、うん、まあ、この日は、山岳が、ちっちゃい山岳が、ラスト2、30キロにあるけど、はい、その前にも5、6分の丘があるということで、スタート。で、レースのチームの作戦としては、はい、まあ、やっぱり総合優勝狙いたいから。そうですね。で、トモが調子いいって言ってたよね。うん、トモが今回は調子がいい。いけるっていう断言をしてたんで、うん、まあ、トマは総合狙いつつ、他の選手で登り、粘れるなら粘ってサポートする。うん、あるいはステージを狙っていく。そうだね。みたいな感じでしたよね。はい。はい。人気は、で、ステージ、人気とか雄大はステージガンガン狙っていったかなっていう。はい、自分もね、可能性があれば、総合順位で UCI ポイントを狙ってもいい、消えるかなと思ってたんですけど、まあ、第一ステージで3人逃げ入って、足使って散ったっていうので、もう全部が、総合順位の、うん、可能性は散ったっていうのがあったんですけど、まあ、最終的にね、後からの話になりますけど、まあ、今回は自分は厳しかったかなっていう、振り返ってみれば。そうだね、はい、クイーンステージがあまりにもすごかったんで、まあ、後で話して、はい。なんでね、まあ、うんうん、第一ステージは逃げたものの、捕まった、散ったっていう感じで。うんうん、俺の話していい？はい。俺は、はい、その山に行くために、はい、まあ、位置取りがあるんだけど、はい、今回モンゴルチームかな、最初列車って、あの元気見てないんだよ、逃げてる時だったから。モンゴルチームがいい位置で登り始めさせるために、はい、あの位置を取ろうとしたんだけど、はい、その横に畑中を先頭に避難列車行って、はい、まあちょっとレベルが高いレースだとちょっと厳しかったかもしれないけどまあ今回ちょっと2カテゴリーということで畑中でも一応できれて、うん、で登りに入った瞬間にもう離脱よ、はい、もうその瞬間にトマがさ、こっち見てさ、ありがとう。あれは嬉しいよ。そうっすよね。あれ嬉しいよ。はい。聞いたアシストが、はい、アシストした選手としては、やっぱ嬉しいっすよね、うん、これ聞いてもらえると、うん。選手によってはもうそのままスッて行っちゃえばダメあるわけじゃないですか。なんで。第一ステージの私の、ハイライト、以上です、うん。はい。もうここからはもう私、グルペット。あ、でもね、グルペットも多くて、やっぱり、ナショナルチームとか、クラブチームも多かったから。はい、まあそういう意味では、ゴールはできるレースだったかなって思う。2カテゴリーの特徴として、レベル差が結構分かれますよね、上下で。中間層が少なくなって。うん、はい。まあだからこそ第一ステージは、やっぱりエースは前で登らせてあげないと、ちょっと危険だもんね。ですね。やっぱりその、登れない選手でも、前で入りたいということで、登りの入り口で無理して前に上がってきた結果、中切れを起こすとか、うん、まあ、落車を起こすとか、ってパターンが起こり得るんで、うん、やっぱりチームとして総合狙いたい場合は、登り入り口で先頭を張りに行くっていうね、うん、犠牲が、尊い犠牲がね、必要っていう。はい。はい。尊かったと思います。ね。はい。で、もう、あとは、レースは、まあ、結果的には2人逃げ切られちゃったけど。ですね。うん、まあ、登りをパスしながら、うん、トマを前々で残すことができて、うん、まあ、自分がその、ね、逃げてて、捕まったタイミングでもトマが先行6人に入ってたりしてたんで、うん、まあその、成績がどれぐらいの強さかわからないっていう状況下で、うんうん、上り単独でポンって勝負した場合に、トマはトップ6人には入れるよっていうのを確認できたレースだったかなと。そうだね、ラスト15キロの、はい、2級3学ではトマは6人でパックで通過してるから、はい、もうその時点でかなりうちらとしては OK。ですね、総合。うん、っていう面ではそうで下りで追いつかれちゃって、はい、最後ちょっと飛び出す選手に、まあ、ステージ賞を持ってかれたけど、うん、次の日に向けて、はい、もう完全に問題ない大きな遅れは取らずに、うん、それどころか、まあ、しっかりタイム差をトマの調子の良さを確認できたから、はい、ですね、まあ、トマ最近はね、うん、まあ、レース始まってみないと分かんないよっていう、あれね、俺と同じ年だからね38歳、はい、が増えてくるんですよね。だから、うん、練習中はパワー出てるよと、うん、でもレースを走ってみないと分かんないよっていうことがあるんで、うん、そういうトマが今回はね、うん、もういけるって言ってて、初日からやっぱりいけたっていうところが、うん、チームとしてはじゃあトマでいけるじゃんっていう話になりましたよね、うん、そうだね。で優勝はエリトリアの選手ですね、はい、バイクエイド、バイクエイドですね、うん、今回ねバイクエイドは前情報ではバイクエイドの名前はそこまで出てこなかった、うんだと思うんですけど、蓋を開けてみるとバイクエイドが上りでは特にチームで強かったなっていう印象があります、ね、ベルギーのコンチネンタルチーム、うん、あんまり一緒レース走ってないですかね。自分結構バイクエイドって名前聞いてた気がするんですけど、多分ヨーロッパ走った時によく見かけてたんですかね、うん、そうだね、歴史はどうだろう、
でもさ、ベルギーでコンチネンタルチームってプロだからね。あの国によってコンチネンタルチームの定義って結構違って、ね、まあプロとアマの境目っていう地域もあれば、うん、コンチネンタルチームはプロだっていうふうに、スペインもそうですよね。ああ、なるほどね。はい、そうそうそう。それで言うと、あのベルギーはコンチネンタルの選手はもうプロっていうふうに、うん、認識してたと思うから、まあ、いわゆるもうプロ選手たち、はい、もちろん。うん、給与の、その、指定があったりとか、うんうんうん、スタッフ何人以上であるとか、うんうんうん、っていう制限があるってことですよね。そうだね。まあ、コンチネンタル登録は比較的、それは、ハードルは低いけど、それでもまあ、プロとして完全に活動するチーム。なるほど。そうそう。まあ、あとは、プラデス・ベンジャミン、40歳。40歳はい。もう6位入賞。まあ、ここら辺もライバルになるかな、なんていう感じだったかな。確かに。ベンジャ、楽しそうだったね。でベンジャ、確かこの日ね、はい、荷物来なくて、あ、台車で走ったんだよ。はいはい、そうそうそう。すごいね。最初のね、一発目の登りは姿が見えなかったんですけど、二発目の登りが始まるまでのアップダウン区間、カット平坦、区間のうちに、合流してきたメンバーに入ってて、やっぱり帰ってきたかっていう、ところはありましたね。はい、あとはうちのチームとしてはクレダー、クレダーをどうす、どういう立ち位置にするかっていうのを、まあ始まってからっていうのがあったけど、はい、まあ、この日はまあ遅れちゃったし、スプリントはまあできなかったですね。うん、はい、だからこの、まあ、調子は悪くないということで、まあ、平坦な精神を狙っていくっていうのはまあ一つ、はい、ちなみに彼もロストバゲージしてます。確かに。ですね。で、あの、自転車選手って、はい、あの、預け荷物には、シューズとヘルメットを入れちゃいけないっていうのがあるんだよね。あります。これ、基本だよね。ですね。あの、プロ選手だったら。うん。直通便でも、まあ、入れないですよ。リュックに入れますよ。だから、少し大きめのリュックで荷物パンパンだったりもするんですけど、そうそうそう、基本的には、シューズとヘルメット。で、スペアシューズとかは、まあ、リンゴバッグに入れることがありますけど。うん。そうそうそう。はい、だから、あのレイモンドはホテルに着いた時点で手術のヘルメットだけ持って、はい、あとはチームの予備ジャージ渡して練習行って、はい、でレースの本番スタート前には全部届いて行けたけど、はい、そう、あの VC 福岡のベンジャミンは自転車がこの日は確か届かなかったはず、うん、あ、それかまあ前日そうだけどな、まあでもなんか違うバイクで走ったって話をちょっと聞いたんで、まあそんなトラブルも、まあ、飛行機乗ってきてトランジットしてきたトルコならでは、そう、国際便で移動するならではのレースっていう、うん、日本から直通で亡くなった人って聞いたことある？あ、あるか。ありますね。あるか。あの、まあ、国にもよるんですけど、うん、積み込みの空港が悪ければ、積み込みが日本でも日本からはあんま聞かないですね。日本で行って、例えばアムステルダムに着いた時に亡くなってるのはないよね。はないです。日本からアムステルダム経由でスペイン行った時は亡くなってるよね。あります。うん、あとはイタリアが変わってくると亡くなります。イタリアのカグラに P 入れろよ、はい、あのイタリア好きもいるかもしれないけど、うん、はいはい、でもイタリア好きこそ分かるくないですか。そっか、はい、そうだね、だよね。イタリア人は、はい、確かにイタリアかぶれは好きな人は、はい、それがイタリアの良さっていう、ちょっとダメなところとかを、あ、それイタリアだからですよね、はい、うん、あとはどんなだった第一ステージあたりは、うん、海が綺麗だった。あ、そんな余裕あったんですか。自分はね、結構必死で逃げてたんでね。はい、はい。なかなかあんまり楽しめなかったですね。うん、でも初日はそんな危ないこともなく、うん、コースプロフィール自体も比較的安全でしたよね。まあ、大きい道走りながらアップダウンしてみたいな。いいレースだなぁと、はい、この時点では、はい、思ってた。はい、うん、綺麗にレースもオーガナイズされてるかなと思って。でその前に出たアンタリアはカテゴリーが一つ上だったから、うん、もう全然オーガナイズのレベルが違うんだよね。ですね、うん、それはもうルールでも違うんだよね。例えば、うん、ホテルとか、うん、あとはネットが繋がんなきゃいけないとか、いろんなルールが UCI ルールにあるんだけど、はい、まあ、やっぱりカテゴリーが上がれば上がるほどそういうところも結構しっかりしてるよね、うん、そういう意味では2カテゴリーはまあ一番下、はい、うん、だったけど、まあ、問題なくレース終えたかなと、うん、はい、この日あ二カテゴリーだけど、海外の二カテゴリー、うん、結構、いろいろあるパターンもあるんですけど、うん、まあ、意外と、意外といける。いいじゃんっていう、うん、って感じ、感じで、でしたね。うん。はい。第一ステージ、こんな感じだった、ね、そうですね、うん。じゃあ、まあ、第一ステージは、こんな感じで。は、うん、い。はい。こんな感じ？はい。はい。OK です。では、ゲスト。はい。ゲスト、畑中祐介選手でした。選手
選手でしょ、はい、では、はい、次回。次回。次回。はい。はい。はい。